はい、どうもこんにちは。インスタグラムで疲れフレーズを投稿していることってます。よろしくお願いします。はい、今日もね、動画撮影していこうと思うんですけど、今日は12月22日の金曜日ということでね。で、おそらくこれを投稿しているのが23日の土曜日になると思うんですけど、ちょっと1日前にね、動画だけ撮っておこうかなという感じで今撮影をしてます。で、今日もね、今週末にクリスマスイブが来るっていうことで、ちょっとクリスマス関係の話をしたいなと思うんですけど、ちょうど1年前もね、おそらく同じ話をしてるかなと思うんで、皆さんね、もし知ってる方は飛ばしてもらえたらと思うんですけど、僕2018年にカナダのバンクーバーに留学をしてまして、で、その時にね、18年の7月から、翌年の1月何日かぐらいまでいたので、まあ、なのでクリスマスもそちらで過ごしたんですよね。で、これも知ってる方多いと思うんですけど、日本と、まあ、海外のね、クリスマスの過ごし方って結構違ってて、日本ではまあ、カップルで過ごすとか、っていうことが多いんですけど、海外では基本的に家族と過ごすっていうのが一般的なんですよね。なので、僕もね、24日とかに外に出てみると、全然人がいなかったりとか、もうどこも閉まってるみたいな状態が多いので、ぜひ皆さんもね、旅行行くときとか気をつけてもらったらと思うんですけど、24日5日はもうほとんどどこも空いてないって思ってもらった方がいいかなと思います。まあね、チェーン店とか空いてるんですけど、で、その時に僕がしたことっていうのが、まあ、たまたまルームメイトの、アイリッシュのね、二人がいたんですけど、その二人もね、もう留学に来てるとかワーホリだったんで、わざわざ帰るのももったいないっていうことでね。で、そこで、ホームパーティーをしたんですよね。なので、僕たちは日本の料理ね、なんか手羽先とか煮込んで作ったの覚えてるんですけど、を作って、で、その時に、アイリッシュの人たちはね、こう、ポテトとかをこう、マッシュポテトみたいにしたりとか、で、まあ別のチキンとかも用意してくれたりね、っていう感じで、過ごすことができたので、なんかちょっとね、こう、海外で、なんか夢に見るような光景というかね、なんかこう海外で友達とクリスマス祝うとかっていうのはすごいいい経験になったと思うんで、ぜひ皆さんもね、これから留学する機会がある方はそんな感じで、ルームメイトの方とかね、友達と仲良くなって、そういうそこでしかできない経験をしてもらえたらと思います。じゃあ今日もね、英語の話に移っていきたいなと思うんですけど、じゃあ今日は何の話をしていくかというと、電話で話すっていうフレーズについて今日は取り上げていきたいと思います。じゃあこの電話で話すっていう表現なんですけど、英語ではこんな感じで言うことができます。Talk on the phone。これで電話で話すっていうのをね、表すことができます。で、ここ、talk over the phone っていう感じで、over を使うこともできるんですけど、細かく言えば違いはあったりするんですけど、どちらかで覚えてもらってもいいかなと思います。なので今回は、talk on the phone っていうのをね、使いながら皆さんと一緒に練習していきたいと思います。じゃあこれもね、発音も見ていこうと思うんですけど、まず最初の talk ですね。この talk の母音の部分って、あーとおーの中間音で、ややあーによるイメージなので、talk。talk っていう感じで、ね、talk っていうよりかは talk っていう感じで口を大きく開けて発音してもらえたらと思います。で、on the phone なんですけど、まず the の部分ですね。これ th の発音になるので上下の歯で下を挟んで the のように発音します。で、最後の phone に関しては phone こんな感じの音になります。なので o の音をね意識しながら発音してもらえたらと思います。じゃあ今日もね、たくさん例文用意してるのでその中で使いながら覚えてもらえたらと思います。じゃあまず一つ目の例文が、彼と電話で話したよ。これなんていうかわかりますか？これ英語ではこんな感じで言うことができます。I talked with him on the phone. こんな感じになります。じゃあこれも文法から見ていこうと思うんですけど、まずね、誰々と電話で話した。先ほどの talk on the phone っていうのを使ったりするんですけど、今回人を入れる場合は、talk with him on the phone っていう感じで表すことができるんですね。なので、それを過去形にしてあげて、I talked with him on the phone。こんな感じの表現になります。文法はね、人を入れる場所さえ間違わなければシンプルかなと思うんですけど、今回はこれのね、発音もやや難しくなります。どういうところかっていうと、まず I talked のこの t の部分、最後の t ですね。これ過去形の t とか d ってよく消える傾向にあるんですね。っていうのも t、d は破裂音になるので、次に母音が来ないときは音が消えます。なので今回も w の音なので、音が消えて、I talked with っていう感じで、結構ね、この t の音がなくなりがちになります。で、その後のこの with him ですね。これも、まあ with him って発音してもいいし、ネイティブの発音だったら him とか her のね、この h の音って消えることが多いんですね。なので今回も with him って聞こえたり、もしくは with her って聞こえたりすることもあるのでね、それも意識してもらってもいいかなと思います。で、最後、on the phone っていうのは先ほど意識したことを練習してもらえたらと思います。じゃあね、引き続きどんどん行こうと思うんですけど、じゃあ次の例文が、彼は2時間電話で話している。これなんていうかわかりますか？
これ英語で言うとこんな感じで言うことができます。He has been talking on the phone for 2 hours. He has been talking on the phone for 2 hours. こんな感じになります。じゃあこれもね、一つずつ見ていこうと思うんですけど、今回ね、過去から今に至るまで2時間ずっと話してるっていうことなので、現在完了進行形を使って表すことができます。なので、He has been talking になります。で、その後は今まで通り on the phone を置いてもらって、その後にね、2時間っていうのは、現在完了と相性がいいのは for を使って表すことができるので、for 2 hours っていう感じで置いてます。じゃあこれもね、発音を見ていこうと思うんですけど、発音はね、難しいのが、この talking on の部分ですね。まず、he has been のところは、そのまま発音してもらって、talking on で、このね、talking の g の部分。これは、通常だったら破裂音なので、なくなることが多いんですけど、次、母音が続いてるので、talking on、talking on っていう感じで、リンキングさせてもらえたらと思います。でその後は、on the phone なので、talking on the phone っていう感じで発音してみてください。その後、最後の40 hours なんですけど、この4ですね。これも F の発音になるので、下唇の粘膜あたりを上の歯で押さえて、4、こんな感じで発音します。で、ここもね、前置詞の部分って比較的に短くなる傾向があるので、40 hours、40 hours っていう感じで、あまり強調せずに発音してもらえたらと思います。はい、そしたらね、そんな感じでどんどん発音にも意識しながら練習してもらえたらと思うんですけど、じゃあ次の例文が、電話で話すのが好きじゃない。電話で話すのが好きじゃない。こういう人もね、一定数いるかなと思います。これ英語ではこんな感じで言うことができます。I don't like talking on the phone. I don't like talking on the phone.こんな感じになります。これもね、一つずつ見ていこうと思うんですけど、まず何々することが好きじゃないっていうのは、I don't like から始めることができます。で、これね、動詞になるので、次に何々することって置きたいときは、to 不定詞の形にするか、動名詞を置く必要があるんですね。なので今回は、動名詞を使って、talking on the phone になってます。これ肯定文でも、何々することが好きとかっていうときもね、I like to do の形で置いたり、I like doing の形で置いたりするので、この形ね、ぜひ覚えて使ってみてください。じゃあね、発音も見ていこうと思うんですけど、今回 I don't like のね、この don't の否定ですね。これも基本的に否定の t はなくなると覚えてもらって OK です。なので、I don't like ではなく、I don't like、I don't like、こんな感じになります。で、その後は先ほど練習した talking on the phone、talking on the phone っていうのを発音してもらえたらと思います。で、これも細かい部分になるんですけど、like の k とかもこれ破裂音になるので消えることが多いんですね。どんな感じかっていうと、I don't like talking on the phone。この K の音ほとんど聞こえないの分かりますかね。なのでね、そういうところも自分が発音できなくてもいいので、ネイティブが発音するときは音が消えることがあるっていう感じで覚えてもらってもいいかなと思います。じゃあね、引き続き行こうと思うんですけど、じゃあ次の例文が、テキストよりも電話で話す方が好き。テキストよりも電話で話す方が好き。これなんていうか分かりますか？ここで言うテキストっていうのは、テキストで文章を送るっていう意味ですね。これ英語ではこんな感じで言うことができます。I prefer talking on the phone to texting.I prefer talking on the phone to texting. こんな感じになります。じゃあこれもね、一つずつ見ていこうと思うんですけど、まず何々の方が好きっていうね、何かと比べてこっちの方が好きって言った時は、動詞の prefer っていうのを使うことができます。これで何々をより好むっていうのを表すことができるんですね。で、その後に動名詞を置いたりすることもできるので、今回だったら I prefer talking on the phone になります。で、これ注意が必要なのが、prefer A to B で B より A を好むって意味になるので I prefer talking on the phone、電話する方を好む何と比較してかっていうと to texting のような感じになってます。なので prefer A to B の形をね、ぜひ皆さん覚えて使ってもらえたらと思います。じゃあね、発音も見ていこうと思うんですけど、まずこのね、prefer ですね。これも皆さん prefer っていう感じで最初にアクセントを持ってくる方が多いんですけど、実は後ろにアクセントが来るんですね。 prefer こんな感じになります。で、このね、F の部分は下唇の粘膜あたりを上の歯で押さえて、prefer という感じで発音してもらえたらと思います。で、その後の talking on the phone。ここはね、先ほどの発音を意識してもらって、最後の to texting ですね。で、これも日本語につられてテキストって発音しないようにしてみてください。ここでは text、kst のような感じの音になるので、音だけで言うと、子音だけで発音するイメージですね。text。こんな感じの音になるので、それをイング形にして、texting。最後の G は発音せずに、発音してもらえたらと思います。はい、そしたら今日はこんな感じで、電話で話すという意味の talk on the phone について説明させてもらいました。これも日常でかなり使えるので、ぜひ皆さんも覚えて使ってみてください。はい、そしたらまた次の動画でお会いしましょう。Thank you for watching. Have a good one and see you later.